bless you Thank you っていうのがあれなんですよ。アメリカ人怒りますからね。言わんのみたいな顔されますけど、僕留学最初1ヶ月 You know っていう合図しなくて毎回 I don't know って言ってましたバカおもろないですか。もうアメリカ来て最初にホームレスの個人の人に What's up bro って言われて、うん。って言って相手の不思議そうな顔たまらんかったっすねあれこいつ何しとんやろみたいな顔マジでたまらんかったっす。実際に来てみないと分かんないけどね。英語学習は羞恥心と戦いですマジで。それがなくなった暁には強いよね。強いですね。英文法完璧な日本人より自信満々なメキシカンのが英語喋りますから。あ